うまくいったら4までいこうかな。例えばで3番、これも頭に入っております。アレルギーの症状の治療です。まあ症状ですから別に病気じゃないんです。副交感神経というのが強く働いた時っていうのは、いろんな体の反応というかですね、防衛とかですね、排泄、そういうことをやるわけですけど、全部が全部私たちにとって都合のいいことじゃないんですね。なんかそんなことやられると困るなとか辛いなというのも含まれるんです。それが副交感神経異常興奮いわゆるアレルギーといわゆる症状です。アレルギーは副交感神経が異常興奮した症状です。まあ病気じゃありません。いろんな症状があります。アレルギーというものなんですね。一つじゃないんです。いろんなものがある。それはその患者さんの臓器や組織の感受性の違いなんです。感じやすい、例えば僕がなんかここでバーッと質問しますね。なんかこう頭の中で考えてバーッと私が質問するっていうのはこれ神経の異常興奮だと思ってください。たまたまそれが副交感神経の異常興奮だと思ってなんかバーッと質問すると「あ、それ分かった」っつってパッと手を挙げる人がいますよね。なんかこういうの分かりますかって言ったら、例えば渋谷さんが「さっきやったでしょ、アイタッチ持ってる人ないですか?」って言ったら渋谷さんが「俺持ってる」手を挙げたでしょ。私が副交感神経とすると、私が副交感神経異常興奮アイタッチ持ってる人いませんかって言ったらですね、この中で感受性の高い、それに対して反応する人、アイタッチ持ってる人、それが渋谷さんだったのでパッと手を挙げたわけですね。例えば副交感神経異常興奮しましたよって言ってですね、呼吸器系がね、渋谷さんが呼吸器系ってしたらですね、パッと手を挙げる、喘息という症状になって出るんです。そういうことなんです。何の症状、どういう症状が出るかってその人によって違う。その人にまあもしかすると家系で少し分かるかもしれません。親も喘息、そのまたちっちゃいもん喘息って言ったら、孫も喘息出る可能性が高いですね。そういうのを感受性、家系とかですね、うちの家族はとか、うちの親類はとかよく言うでしょ、病気した時この間もね、がんの患者さんなんですけど、もう全員がんだったんですよ。もうおじさんもおばさんもね、大体ざっとこう見たら9割がんだったんですね。やっぱそういう家系なんだろうな、その方がそういうね、遺伝的な要素を持ってる人いるんですね。それは、その感受性が強い、感受性が高い、そういう言い方しますで、ここ下に H5F5 と線引っ張ってますでしょ。非常に簡単ですね。私もだいぶ考えたんですよ。どうやったら一番分かりやすいかなと。で、手の薬指と足の薬指、これを薬指を清潔着をすると異常興奮した副交感神経を抑えることができる。ところがこれよりも皆さんの生活の改善とかですね、その誘因となっているものを遠ざける方が本当は効果があるんですよ。清潔着をするとなればと、有効な治療法は何かないかなと考えると、おそらく世の中でいろんな治療がある中で非常に安全でこの副交感神経を誰でも抑制することができるというのは、この薬指を刺激することだと思います。副交感神経異常興奮、アレルギーの症状、くしゃみ、鼻水、アトピー性皮膚炎とか喘息、花粉症、五十肩、胃潰瘍、リウマチ、霜焼け、片頭痛、低血圧、下痢、生理痛とか疲労感、朝起きがつらい、午前中の症状が強い、くしゃみ、脳貧血、かゆみ、気力の減退、うつっぽいむくみ、帯状疱疹、こんなの。例えば高齢の方でいくとバネ指、それから帯状疱疹とかですね、リウマチ、五十肩、こういうのは、副交感神経の異常興奮がものすごく絡んでます、関係してますので、各その場所の治療をするのもいいんですけども、一回副交感神経の異常興奮のH5Fの清潔着をやってみてください。
意外とさっと良くなる場合もあります。でその下に書いてあるのが、さらにこれをやればもっといいよというのを書いておる。でこれはですね、例えばH5F5 に H1 をやってごらんなさいとか H3 をやってごらんなさいとこう書いてるんですけど、これは H1 だけ見ると、肺の交感神経の異常興奮を抑制するという面もあれば、もう一つの側面として体制的な意味でその肺の都合の悪い部分、なんて言ったらいいですか、壊れた部分の嫌な症状、痛みとかですね、そういうのを抑えてくれる清潔でもあるんですね。だから H5F5 の清潔指薬をやって、喘息の場合はですね、1番喘息、H5F5 の清潔指薬をやって呼吸器系のツボである H1 をおやりになったらどうですかという提案です。2番目心臓、 H5F5 の清潔指薬をやって、その後に心臓のツボの H3 もやってみてください。これは大体やるのは順序は逆です。大体 H3 の清潔指薬をやって胸の症状を尋ねて、それでもまだなんかおかしいなとかですね、深呼吸してもなんかパッとしないような患者さんの顔してたら、ちょっともう一回深呼吸してもう一回 H5 だけでも試しにやってみる。おお、今ので良くなったというパターンがあります。だからこれは H3 がの後に H5 が3番目、過敏性膀胱って、すぐおしっこ行きたくなる人がいますね。でおしっこ行ったところがおしっこの量が少ないんです。だからそうなんです。過敏なんです、膀胱が。ですから膀胱におしっこがちょっとしか溜まってないのに、おしっこ行きたいなと言って行く。ちっちゃい子供は交感神経非常に働きが強いですから、ちょっとしかおしっこ溜まってないのにすぐトイレ行きたくなる。でも授業中は手を挙げて「先生おしっこ!」なんか言ってみんなが笑うでしょ。行けなくなる。おもらししてしまう。こういうことがあるんですね。でそのちょっとしかおしっこが溜まってないのにっていうのは膀胱のアレルギーと思っている。ですから、H5F5 の清潔指薬をやって膀胱ですから F3、足の F3 の清潔指薬をするんですね。夜中におしっこに起きる。昼間よりも夜の方が交感神経は働きを強めます。ですからご高齢の方でもそのおしっこ行った時のおしっこの量はどうですか。たくさんジャーッと出てますか。それとじゃちょこっとしか出ませんか。で寝て1時間もずっとまたおしっこだで行って座るとちょこっとしか出ない。これはですね、膀胱の症状もさることながら副交感神経異常興奮の膀胱の過敏性による症状なんですね。おしっこが溜まってないのに行きたくなってしまう。寝てる間にですね。そうなんですね。から胃潰瘍とか十二指腸潰瘍、潰瘍性大腸炎とかですね、クローン病とかいろんなその潰瘍とか、それから過敏な状態とかですね、こういうのがあります。そういう場合にも H5F の、治療をやってみてください。それをやりながら左足の F1、F6、右足の F6 をやって悪くはないと思います。それから腸の状態、クローン病とかですね、それから潰瘍性大腸炎とかですね、過敏性腸症候群とかですね、いろんなお腹の関係のことだったら F6、それと H4 もこれになっても悪くないと思います。これやってみてください。それから胆石、H5F5 の清潔指薬の後に、肝臓胆ののツボの右の F2 をやる。さっき胆石胆のの場合は右の F5 を清潔指薬すると言ったんですけど、例えば胆石の痛み、右のお腹の具合、これは右の F5 を清潔指薬するんですけど、胆汁の出過ぎる症状というのがこれは H5F5 なんですね。胆のの過剰な、運動による胆汁の分泌過多、あんまり一般的じゃありませんので、そういうのがあるんだなぐらいに覚えておいていただきたいんです
例えば、どうも胆のうの症状おかしいと、なんか変だぞという場合に、その胆のうが動きすぎて、それでおかしいことになってるんじゃないか、平たく言うと胆のうのアレルギーを起こしてるんじゃないかという場合にはもうやってみる価値があるんですね。そのためには、その時の治療にはどうするかというと、胆のう自体の影響を、直接的な影響を避けるために、まず手の H5、薬指ですね、H5 をやってみてください。左右の手の H5、いわゆる副交感神経の異常興奮を抑えてるんですね。そうすると胆のうの副交感神経も抑えられますので、胆汁の分泌方みたいなものはそれで収まる可能性があるんですね。胆のうの石とかの、胆のう炎とかじゃなくて、胆汁の分泌方の場合は手の H5 で症状が軽くなるかどうかやってるんですね。で、軽くなったら、これはもう副交感神経の症状だなっていうのが分かりますから、それで確認した上で足の F5 左右をやる、もしくは、右足は避けて左足の F5 だけやる。それでその右のお腹の症状とかですね、胆のうの症状が良くなるかどうかを確認する、こういう鑑別診断をやることができます。